こんにちは、ケイ篠原です。今日はですね、インスタ360の360度カメラ X3、X4、X5 の3機種を徹底比較していきたいと思います。どれを選べばいいか迷っている、そんな方に向けて、性能とか価格、用途別に分かりやすく解説したいと思います。動画の後半では、最近新しく発売された便利なアクセサリーも5つ紹介したいと思います。最後には5月29日スタートのサマーセールの情報です。お得な特典情報もあります。ぜひ最後までご覧ください。ではまずは3機種の価格とざっくりとした位置づけを見てみたいと思います。まず X3 はエントリーモデルと言えます。定価は68,000円です。それが今回のセールでは42,100円、38% オフ、かなりお得になっています。X4 は2024年発売の高性能モデルになります。こちらは定価は79,800円ですが、今回のセールで57,400円、なんと 28% オフになっています。X5 と比較すると27,400円ほど安くなっています。そして最新型の X5 は最上位モデルと言えます。価格的には84,800円です。今のところこちらはセール対象外になっています。出たばっかりですしね。その分性能は群を抜いています。次に画質の比較をしてみたいと思います。昼と夜両方比較してみたいと思います。まずは昼間の映像になりますが、まずですね、X4 と X5 は、パッと見ではね、そんなにもう差がわからないかなと思います。よく見るとですね、X5 の方がよりディティールが豊かになっていたりとか、色味もより自然な感じになっていたりはしますが、でもそれほど大きな違いはないと言えるんではないでしょうか。他の映像もいろいろ見てみたいと思いますが、これは止まっている映像になりますね。止まっている状態ではどうでしょうか。何で見るか、モニターのサイズとか種類によってもね、かなり変わってくると思います。スマホで見てるとね、そんなにもう差も見えないんじゃないかなと思います。4K モニターなどでしっかり見るとね、やっぱりちょっと違う部分もあるんですけどね。そんな感じの差になっています。で X3 と比較するとですね、これ X3 と X4、X5 並べている映像になるんですが、やはり X3 は若干輪郭が甘いですね。全体的に甘い感じの映像になっています。で逆光状態で比較をすると X5 は空も綺麗ですし、暗い部分もちゃんとディティールが映ってますよね。X3 は全体にコントラストが低い感じになっています。で次はすべて 5.7K30 で ActiveHDR で撮影した映像の比較になりますが、やっぱり X5 は明るいし、人の肌とかもね、人というかもう私なんですけど、自然な感じで映っているでしょうか。X4 は精細感は変わらない感じがするんですが、やっぱりちょっと暗部が暗い感じがしますよね。X3 は発色がちょっと弱くて、全体にコントラストも低く見えます。ただ明るい日中の映像は、比較すると差は感じるんですけど、コスパを考えるとね、値段を考えるともう十分満足ですよね。で次はですね、夜間撮影での差を見たいと思います。で X5 は今回からセンサーサイズが大きくなっています。 1.28 分の1インチというセンサーになっています。前は 1.9 分の1インチぐらいだったと思うんですけど、そのおかげで暗所でも本当にノイズが少なくて明るく撮影できるようになっています。で暗所暗い中でも色もねちゃんと再現できてますよね。で X4 はやっぱりこの部分はかなりね X5 に差をつけられてるという感じでしょうか。どちらも全く同じシーンで撮影したものなんですけど、まずそもそもね明るさがね全然違いますよね。夜の街の中をちょっと歩きながらも撮影してみたんですけど、ちょっと暗いところではあるんですが、このぐらいの差が出ます。
X3 とも比較してみたんですが、X3 もですね、意外に明るくは映ってるんですけど、やっぱり頑張って明るくしてる感じで全体にちょっと白っぽくなっています。で X4 とも比較をしてみました。X4 と X3 はセンサーサイズも同じなので、暗所性能に関しては、大体似たような感じに見えます。いかがでしょうか。同じシーンで撮影してるんですが、拡大してみてもですね、大体同じような感じでしょうかね。それなりに映ってはいますよね。で最後3台並べての映像になるんですが、やはり X5 がね、この中でもひときわ綺麗ですよね。空も綺麗に映ってますし、明るさもかなり明るく映っています。X3 と X4 は、ちょっと特性は違いますけど、それほど大差がないという感じでしょうかね。X3 は段差などでちょっと光のにじみが発生したりはしています。次に実際の使い勝手、使いやすさなども比較してみたいと思います。まずサイズとか重さなんですけど、X3 が最も小さく軽量になっています。結構ね、差がありますよね。X4 と X5 は大きさ、重さはほぼ同じになっています。で、バッテリーの持ちに関しては X5 がかなり改善されていて、5.7K24fps では最大で185分の撮影が可能になっています。X4 は最大135分、X3 は最大81分となっていますので、X5 かなりね、改善されてますよね。で、防水性能については X3、X4 は10メートルまでだったと思うんですが、X5 は本体のみでも最大15メートルまでの水深に耐えられるようになっています。ただし水中での撮影は360度カメラの特性上ですね、この光の屈折率が違うので、ちょっと映像がね、違和感が出るんですよね。で、そういう時はオプションで各機種ともに防水ハウジングが発売されてますので、それを使うことによってちゃんとした360度映像を撮ることができます。アクションカメラでもそうなんですけど、水中に入るとかなり画角が狭くなってしまうんですが、やはり水中でもね、360度撮れるっていうのはすごく強いですよね。実際使ってみるとですね、あとスイッチを入れてからの立ち上がりの速度にね、結構差があります。X3 はね、ちょっとね、待ち時間がね、発生しますね。X4、X5 はスイッチを押せばね、結構すぐ立ち上がって撮影を開始することができます。全体的に X3 は動作がもっさりとしてるでしょうかね。撮影終了後のこの保存とかもちょっと時間がかかったりします。でスペック面も少し比較しておこうと思うんですが、まずセンサーサイズなんですが、X5 は 1.28 分の1インチで、X4、X3 は2分の1インチということなので、X5 はかなり大型化しています。チップも数が増えたり高速化しています。で、撮影できる解像度自体は X5 も X4 も同じになっています。さらにレンズが傷ついた場合に自分で交換できるようになったりとか、より音質よく収録できるウィンドガードも新しく搭載されています。さらに編集が楽になるインスタフレームモードという新しい撮影モードも搭載されました。では次に、おすすめのユーザータイプ、どんなモデルがどんな人に合っているのかという部分なんですが、ユーザータイプ別にまとめてみたいと思います。でまずは X3 なんですが、これはですね、やっぱり軽くて小さくて安いということで、初めての360度カメラにぴったりかと思います。で昼間の記録メインの方、日常的な Vlog を撮りたいとか、旅行に持って行って気軽に撮影に使いたいとか、そういう方に本当にぴったりのカメラではないかと思います。で X4 はですね、高画質になってますし、バッテリーの持ちも X3 に比べるとかなり良くなっています。で性能的には X5 にかなり近いんですけど、価格的にはですね、2万円以上、2万5千円以上安いでしょうか、2万5千円ぐらい安いでしょうかね。なのでコスパ重視の方にもね、本当におすすめだと思います。夜の映像をそんなに撮らないっていう方にはね、X4 本当にいいんじゃないかなと思います。で X5 はやはりこのセンサーサイズが大型化していますし、バッテリーの持ちもね、かなり伸びてます。で夜に強いというところはね、
この特徴になってますね。本格的に他のカメラの映像と交えて映像制作に使いたいとか、夜の撮影もしっかりと楽しみたい、映像のクオリティを重要視する方にはうってつけのカメラかなと思います。ではここからはインスタ 360X5 とか X4、X3、また他のインスタ360のカメラにも使うことのできるアクセサリーを紹介したいと思います。5つほど紹介します。まずはインスタ360マイクエアーというインスタ360初のワイヤレスマイクになります。こちらの対応機種は X5 と ACE Pro 2となっています。今後ファームウェアの更新なんかでね、対応機種も増えていくかもしれません。これはですね、Bluetooth で直接接続可能になっています。アダプターとかレシーバーなどをつけることもなくて、カメラに直接接続することができます。セットアップも非常に簡単です。重量はわずか 7.9g しかないんですけど、むちゃくちゃ軽いです。さらにマグネット、クリップ、ペンダントで3通りの装着方法に対応しています。そしてこういったマイク全体にかぶして使う風防もついてきます。これなら紛失の心配も少ないですよね。それからこれレシーバーがあって、レシーバーセットを買うこともできます。これはですね、iPhone とかそれ以外の USB マイクに対応している機種で、このマイクを使うことのできるようにするためのものです。インスタ360マイクエアー、インスタ360マイクエアーで撮影をしています。音声どうでしょうか？インスタ360マイクエアーでの収録になります。充電はこの専用のケーブルを使って充電します。USB-A 端子になっています。48kHz の高音質録音が可能になっていて、ノイズキャンセリング機能も搭載されています。実際の音声比較テストもね、ちょっとしてみましたので、聞いてみてください。我が家、この木の向こう側でですね、大きな解体工事が行われていて、非常にうるさい毎日が続いておりますが、ノイズキャンセルがあれば快適に暮らせそうです。これはマイクエアのノイズキャンセルがオンの状態です。次はマイクエアノイズキャンセルをオフにしてみました。3メートルの自撮り棒の先につけて、収録しているんですがノイズキャンセルオフの状態で収録をしています。音声強調モードで2メートルのところにあるカメラに向かって話をしています。まずはですね、カメラ内蔵マイクで撮っています。カメラ内蔵マイクの音声です。カメラ内蔵マイクです。カメラ内蔵マイクの音声どうでしょうか？ここにつけて、帽子のヘリにつけてやってみたいと思います。帽子のヘリにつけた状態で、つばにつけた状態でマイクエアで話をしています。風防はついていますが、ノイズキャンセルはしていません。ノイズキャンセルはなしです。3、40キロは出てるかなと思うんですけど、今度はノイズキャンセルをオンにして走ってみたいと思います。今度はですね、ノイズキャンセルはオンの状態で、ノイズキャンセルはオンで走っています。ノイズキャンセルオンでマイクエアで話をしています。ヘビだ。ノイズキャンセルはオンでマイクエアで走っています。もうギアがない。トンネルを通過中です。かなりうるさいです。音声どうでしょうか？2点目はですね、スローポットというですね、自動展開式三脚自撮り棒という日本名がついていますが、そういう長い名前のアイテムになります。簡単に言うと自撮り棒と三脚が一体化したようなものなんですが、これ下の部分にちょっと特徴がありまして、地面に置いたりこの部分が押されるとですね、自動で三脚が開くようになっています。折りたたみ傘のような感じでパカッと開きます。で畳むときはぐーっと押さえて持ち上げて閉めるようになってるんですけど、かなり大きめの三脚ベースになっていて、屋外でも安定した撮影が可能になっています。で自撮り棒が 1.1 メートルまで伸びますので、地面から 1.1 メートルぐらいの高さにカメラを設置することができるようになっています。でこれ先端の部分は4分の1インチの普通のマウントなので、マウントというかネジになってますので、いろんなカメラに対応しています。この360度カメラって縦型で
そのまま置くとね結構不安定ですし、いろいろ置き場所とかマウント方法に工夫が必要になってくるんですけど、これ一つあればどこにでも持って行ってパッと三脚を開いて撮影をすることができますので、かなり便利に感じました。3点目はこれフレキシクリップというものです。これも汎用品になってますので様々なカメラに使うことができます。360度の回転可能なこのボールジョイントがついていて、自由なアングルで撮影することができます。でこの挟む側は 10mm から 24mm の厚みに対応していて、でゴムのこのガタガタのこの挟むところ、こういうものがついてますのでしっかりと固定することができます。先ほどの話じゃないんですけど、360度カメラいろんなアングルで撮れるんですけど、どういうふうにそこに固定して使うのかっていうのが結構ポイントになってきますので、これも一つあると便利ですよね。いろんなところに挟むだけでカメラマウントできます。車での撮影なんかにもね、いろんなところに挟んで使えますので、かなり便利なのではないかと思います。で4点目はですね、クーリングスクリーンプロテクターというものなんですけど、X5 専用の冷却スクリーンプロテクターというものになります。これもね、かなり面白い商品なんですけど、液晶の画面を保護するプロテクターのような役目も果たしてるんですけど、このガラス部分が直射日光下でもカメラの温度上昇を抑制するようになっています。画面の視認性とかこのタッチの感覚っていうのは一切悪化せず、損なわずに使うことができるんですけど、もうこれを貼り付けておくだけで高温環境下でも、少し温度を下げるというか温度上昇を防ぎつつ使うことができますので、カメラのパフォーマンスなんかもね維持することができます。5点目はですね、マイクアダプターというものです。X5 専用マイクアダプターなんですけど、これは X3 も X4 もね出ています。各世代のいろんなカメラに合わせて出ていますが、これは X5 専用のものになります。これを使うと 3.5mm のオーディオジャックとさらに USB-C ポートも使えるようになります。なので 3.5mm オーディオジャックがついたマイクをここに接続しつつ充電をすることができます。ワイヤレスマイクの受信機をつないだりすることも多いと思うんですけど、ちょうどよくこのカメラの幅以内に収まるものであれば360度撮影をしても映り込まないように撮影することができます。先ほどマイクエアーもね紹介しましたが、本格的な音質を求めた映像を撮影するような場合はこちらを使ってオーディオジャックで接続することのできるワイヤレスマイクを使うと、より高音質で撮影することができるようになります。ちょっとこれも比較してみましたので聞いてみてください。まず最初はマイクエアーの音声です。マイクエアーでノイズキャンセルはせずに Bluetooth 接続で直接話をしています。停止。次はワイヤレスマイクをつないだ時の音声。これは一般的なワイヤレスマイクを外付けで接続して話をしている音声になります。さて最後はですね、お得なセール情報になります。インスタ360公式ストアですね、ウェブストアになるんですが、5月29日の16時から6月12日の16時までということなので、約2週間かと思いますが、大型セールが開催中です。注目モデルはですね、やはり X3 が42,100円とか X4 が57,400円とね、かなり安くなっています。その他にも Go3S とか Ace Pro 2、これも最新モデルなんですけど、それとかフローシリーズなどもセールの対象になっています。さらに対象製品を買うとネックゲーターがもらえるキャンペーンも実施中になっています。X5 の場合は期間数量限定にはなりますが、リンクからの購入に限り自撮り棒を差し上げます。概要欄にリンクを貼っておきますので、ぜひそちらもチェックしてみてください。というわけで今回はインスタ360の360度カメラ X3、X4、X5 を比較しておすすめのアクセサリーとそしてお得なセール情報をお伝えしました。皆さんはどのモデルが気になりましたか？コメント欄でぜひ教えてください。今回の動画が参考になったと思われる方はぜひ高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。